ゆっくり霊夢です。ゆっくり魔理沙だぜ。ねえ、魔理沙。以前クプルフ神話についていろいろ紹介してくれたわよね。ああ、その時は確か最強の旧支配者について解説したな。その時に、まだまだクプルフ神話には、最強と呼ばれる神々が存在しているって言ってなかったかしら？もちろん、まだまだ紹介しきれないほど、とてつもない神々がうじゃうじゃいるぜ。あれ以来クプルフ神話に興味持っちゃったから、今日もまた解説してくれないかしら？霊夢がお望みならお任せあれだぜ。じゃあ今回は、復活したらヤバすぎる、クプルフ神話の最強すぎる邪神8選、外なる神編、として動画を進めていこうと思うぜ。よろしく頼むわ。それではゆっくりしていってね。そもそもクプルフ神話とは何なのか、ということを紹介していこう。前回の旧支配者編でも紹介した内容になるから、しっかり理解している人は次のダオロスのところまで飛ばしてもらって結構だぜ。初めての人や、おさらいをしたい人はぜひこのままでね。クプルフ神話は1920年代にアメリカのハワード・フィリップス・ラブクラフトを中心として、その他、数人の作家たちとの間で創作された架空の神話のことだ。アメリカ神話と呼ばれることもあるぜ。あくまで実はベースの体を取っている神話と違って、前もって創作と歌って一線を画しているのがクプルフ神話だったわよね。そう、その通りだ。そして、ギリシャ神話、ケルト神話、そして、ここ日本にも語り継がれている神話と違って、20世紀と起源が近代なのも一つの特徴だな。そうそう。神話って遥か昔から語り継がれている感じがするから、このクプルフ神話は1920年代で100年も昔の話なのに、割と最近に感じてしまうのよね。不思議なもんだよな。この時代に生きていた人なんて世界に一握りしかいないのに最近に感じてしまうなんて。あと、神話っておひれとか誇張されてる部分が多々ありそうだけど、あくまで実はベースっていうスタンスな気がするから、実際にはそんなことありえないだろ、ってついつい突っ込みたくなることがあるのよね。その点あくまで創作と割り切れるから大げさな設定や出来事もすんなり受け入れられるわ。そうだな。ギリシャ神話、ケルト神話、聖書などとは一線を画しているぜ。そもそもはラブクラフトが宇宙的恐怖をテーマに、クプルフ神話を書いたのが始まりということも前回話したよな。それに呼応する形で、他の作家たちは自由なテーマで、おのおののクプルフ神話を持ち寄って完成したのよね。そう、今風に言えばオムニバス形式の作品ってわけだ。そういった形を取ったことから様々な、全く特徴の異なる神々が登場するぜ。そして今回紹介するのは外なる神と呼ばれる最強でもあり最強の支配者たちだ。前回の旧支配者の回でも相当にビビったから今回も楽しみだわ。ふふ、霊夢。旧支配者もなかなかの強キャラや、とんでもない神が登場したが、今回はそれを上回る存在ばかりだと言っても差し支えないんだぜ。前回の旧支配者でもちびりかけたのに、それを上回るですって？例えるなら、旧支配者を地球という一つの惑星に存在している人間に置き換えてみよう。そして、その辺を這い回っているアリが私たち人間だ。霊夢、想像してみてくれ。私たち人間がアリを殺すなんてたやすいことだよな。そんなことしたことないし、やりたくないけど、その気になれば一瞬で何匹も踏みつぶせるわ。そう。旧支配者にとって私たち人間はそのくらい取るに足らない存在だぜ。そして、今回紹介する外なる神は、核弾頭みたいな存在だ。人間。今回の例えで言う旧支配者はもちろん、アリイコール人間も一瞬で殲滅してしまうほどの力を持っているぜ。恐ろしすぎる。ちびる前にこの辺で一回お手洗いに失礼するわ。おい、ちょっと、あらららら。霊夢が離脱してしまったがこのまま動画は続けることにしよう。視聴者の皆様はこのままついてきてくれよな。それじゃあ、前置きはこれくらいにしてクプルフ神話、外なる神編早速行くぜ。まず紹介するのがラムジー・キャンベルの小説、ベールを破る者に登場する神。ダオロスだ。ダオロスははっきりとした形を持っていなくて、幾何学的な、何とも言えない姿だと言われている。分子と分子が結びついたような、いくつもの点と線をきれいに結んだ奇妙な形をしているぜ。ふぅ、すっきりした。おう、霊夢。ちゃんと帰ってきたのか。怖くて逃げようかと思ったけど気になりすぎるし、全部出し切ってちびるものもないからへっちゃらよ、えっへん。それはよかった。今からちょうどいいところだ。なんで威張っているのかはわからないが続けるぜ。ダオロスは、遥か彼方宇宙のどこかに住んでいて、現世、つまり地球と現無境と言われる異世界を自由自在に行き来できるんだ。このダオロスだが、あまりに実体がつかめないとされていて、正体を見破ろうとして目で追いかけると、あまりにも巨大で得体の知れない存在だということに気づく。気づいた時にはもう時すでに遅しだ。
どうなっちゃうの？人間の脳では処理しきれない情報量に気が狂ってしまうぜ。しかも、このダオロスは無限に大きくなってしまうからな。大きくなるというより膨張をするといった方が適切かもしれない。宇宙が爆発を続けて大きくなっていくようなスペクタクルさを感じるわね。霊夢の口からスペクタクルなんて言葉が飛び出すとは思ってなかったぜ。賢いところもたまには見せとかないとね。視聴者の皆様も私がただの食いしん坊で間抜けな女の子だと思ってしまうわ。それはそれで一定の需要がありそうだけどな。そうなの。まあ、それはさておき本題だ。ダオロスは世界の英知や真理を司る神として描かれていて、基本的には人間に危害を与える存在ではないぜ。ダオロスはユゴス星などの異世界で崇拝されていて、地球ではあまり信仰の対象にはなっていないみたいだな。ダオロスは求める者に破格の対価で真理を授けると言われているぞ。その対価というのが気になるわね。残念ながらその対価についての詳しいことは神話内で触れられてないんだ。なるほどね。じゃあ直接交渉するって感じなのかしら？その必要はないぞ。ダオロスはその奇妙な体から触手を伸ばし、呼び出した者の血液を採取して願いを汲み取るんだ。血液からその人が真に求めている願いを分析してそれを叶えるぜ。とてつもない能力ね。最初はうさんくさいなって思ったけど、頭で考えている願いより、本当の願いって案外血液にまで混じっているのかもしれないわね。医学的に証明できたらきっとノーベル賞だわ。確かにそうかもしれないけど、それは古代妄想ってやつだ。ちなみに、このダオロスの能力によって叶った願いの一つが人類の破滅だったんだ。なんとも皮肉な結果だよな。また人間のエゴに触れたような気がするわ。次に紹介するのはミゼヤというとても強力な力を持つ神だ。尖った時空という世界において、ケンダロスの王と称される存在だ。ちょっと待って、急に尖った時空とかケンダロスだの言われても混乱しちゃうわ。おっと、すまないな霊夢。尖った時空に関しては時間のねじれや歪みだと思ってくれ。思ってくれだなんて言われてもどうしたらいいのやら。もうわからないことは理解しないスタンスで疑問に思わないことにするわ。それでいいんだぜ。ちなみに、ケンダロスとは尖った時空の中に存在する文明都市のことだ。わかったかな、霊夢？ああ、聞こえません。何も聞こえません。ついに考えることを放棄したな。おい、霊夢、難しい話はもう終わったぜ。あ、マリサ。ここはどこ？私は誰？やれやれ。霊夢のペースに合わせていたら永遠に動画が終わりそうにないから、このまま気にせず続けるぜ。ミゼヤは尖った時空でケンダロスの大君主と言われるほど、その世界で力を示していたんだ。大君主だなんて大層な呼ばれ方ね。きっととてつもない力があるのね。尖った時空にはケンダロスの猟犬という知的生命体が存在していた。猟犬と呼ばれているが、実際には人間の姿をしているとされるぜ。そもそも、姿を見た者は二度と生きて帰れなかったため、正確な姿が不明なんだがな。出会ったが最後ってわけね。恐ろしすぎるわ。そして、ミゼヤの姿はというと、人間の能力では姿さえ正確に捉えることができないと言われるぜ。真の姿は狼に似た姿をしていると言われていて、北欧神話のフェンリルの原型になったとされているぞ。北欧神話って20世紀やそこらの話じゃなくてもっと昔からあるものじゃないの？それの原型になったのがあの20世紀のクプルフ神話からだなんてもう何が何やら。霊夢、考えるな。感じろ。もうその言葉に従うしかなさそうね。ちなみにフェンリルも狼のような姿をしており、神々も恐れるほど凶暴な性格だ。口を開けば上顎は天まで届くほど巨大で、血を吐き、知能も優れているとんでもない奴だぜ。かなりの強キャラね。これぞまさにボスって感じの能力ね。話をミゼヤに戻すぜ。ミゼヤは尖った時空の対とも言える曲がった時空の覇者、ヨグソトウスと互角に渡り合えるほどの強大な力を持った存在だ。ヨグソトウスについてはこの動画の中でおいおい紹介するから詳しいことはそちらで解説するぜ。さすがマリサ。動画の盛り上げ方を知ってるわね。ミゼヤは曲がった時空を一方的に敵対視して、激しく憎んでいるんだ。そんなにも憎しみを持っているのね。ミゼヤが曲がった世界をそこまで忌み嫌う理由があったのかしら？例えば身内がひどい目にあったり、自分自身が痛い目にあったりとか？それが理由に関しては一切の記述がなくてだな。理由は不明ということで落ち着いているんだ。そんなことある？それがここにあるんだぜ。神話とやらはやはり感じるものなのかしら？ミゼヤは長きにわたりヨグソトウスと戦い続けたぜ。今現在でもその戦いは続いていると語り継がれているぞ。そして、ミゼヤが勝った時には、曲がった世界の全てを飲み込んでしまうほど巨大な力を持っているぜ。終わりなき戦いに身を置いたミゼヤはきっと偉大な神ね。
そして、こうなると呼ぶ外オスのことも気になってくるわ。お次に紹介するのはグロースだ。図工、この流れだと絶対呼ぶ外オスだと思ったのに、楽しみは後にとっておいた方がいいだろ。まあ、そうね。じゃあグロースについて続けてちょうだい。グロースは先ブレなるものと呼ばれ、今から800年以上前に生まれた赤く輝く星だ。錆びた鉄球のような姿で、中心には巨大な目があるぜ。グロースは他の外なる神や旧支配者を目覚めさせる力を持っているぞ。ということは、グロースが力を発揮した途端に、そう世界は破滅へと向かっていくわけだ。グロースは美しい歌を口ずさみながら永遠に宇宙を漂い、他の神々に目覚めるきっかけを与えるというぜ。錆びた鉄球という姿からは想像のつかない設定ね。美しい歌声で目覚めるっていうのはロマンチックで素敵だわ。グロース自体は巨大な力や邪悪な力を持っているわけではないが、この神の動き一つで世界の行方が決まってしまうな。すべての神々を目覚めさせてしまう可能性もあるわけだものね。そうなったら確実に世界が終わるわ。ある意味一番恐ろしい存在かもしれないわ。次に紹介するのはアザトースだ。なんだか、男子に好かれて女子に嫌われそうな名前ね。それは、あざといと似てるからだろ。アザトースは宇宙の原初でもあり、万物の王、もしくは魔王とも呼ばれる存在だ。このアザトースがこの世界を創造したと言われているぜ。すべての始まりってわけね。アザトースはフルートとオーボエを吹きながら、それと同時に太鼓を乱れ打ちして踊り狂い、無数に分裂と増殖を繰り返しているというぞ。そもそも、この世界や宇宙という存在はアザトースの夢であり、アザトースが目を覚ました瞬間、すべては無にキスと言われているぜ。とてつもない能力というか、もし本当にそうだったらと思うとゾッとする設定ね。どうか、永遠に眠っていてほしいわ。一生目を覚ましませんように。どんなに巨大で強い存在でも、アザトースが目覚めたら無になってしまう。ある意味最強の神かもしれないな。続いては霊夢を待ちかねの呼ぶ外オスの登場だ。待ってました。私だけじゃなくて、きっと視聴者もお待ちかねだったはずよ。呼ぶ外オスは時空そのものとされる存在だ。時空を操るだとか歪ませるとか、そういう次元ではなくてそのものというのがポイントだ。呼ぶ外オスは先ほど紹介したアザトースから生まれた存在になるぜ。言ってみれば親子みたいな感じね。分裂と増殖の過程で生まれた存在だから、親子というよりアメーバみたいな感じでイメージした方が適切かもな。姿は虹色に輝く球体で、今現在、すべてに繋がり、どこにも繋がっていない場所という、なんとも矛盾した場所に追放されているんだ。その矛盾と意味わからなさが神話っぽくていいわね。能力としてはいかなる場所、いかなる時間に存在できるという、さすが時空そのものといった力を持っているぜ。国民的人気猫型ロボットの、タイムマシンとどこでもドアを合わせたような能力ね。ところでミゼヤの時にも名前が登場したわよね。ミゼヤが理由は不明だけど激しく憎んでいるってのは分かったけど、呼ぶ外オス側はどう思ってたのかしら。それに関しては詳細は分からないが、そこまで意味介していなかったのではないかな。もちろん戦いの相手だから敵対視をしていただろうが、憎しみとかそういった感情はそこまでなかったのではないかと言われているぞ。なるほど。話を聞く感じだとミゼヤが一方的に憎んでいるだけっぽいわね。ちなみに神話のタイトルにもなっているクプルフは、このヨグソトオスの孫、もしくは息子とされているぜ。次に紹介するのは千もの姿を持つと言われているニャルラトホテプの紹介だ。名前の読み方が特殊で、ニャルラトホテプ以外にもナイアーラソテップ、ナイアルラトホテップ、ニャルラトテップ、ニャルラトテプという呼び方もされているぞ。今回はニャルラトホテプで統一するからよろしくだぜ。ニャルラトホテプは千の姿を持つという異名の通り、どんな姿にも変身できるという特殊能力を持っているぜ。どんな姿にもなれるって変身能力はいろいろ有効活用できそうね。そう。時には人間の姿に、また、時には神の姿に化けてこの世界に混沌をもたらすんだ。真の姿は、触腕、鍵爪、手が自在に伸縮する無底形の肉の塊と、方向する顔のない円錐形の頭部を持っている、とされている。相変わらず何を言っているのかわからないレベルで理解不能な姿だわ。さすが神話。ニャルラとホテプは他の外なる神と違って、人間との関わりが非常に深い存在だ。自身を崇拝する人々を奴隷として扱い、破壊的な思想や、争いを起こすように洗脳するぜ。まるでカルト宗教の教祖様みたいね。霊夢の意見もなかなか的を得ているかもしれないな。おまけに信者の人々に手を貸すために、怪物を貸し与えるというからな。怪物のレンタルサービスまであるとは、なかなか手厚いサービスね。
そもそもの目的は、人類に破滅と混乱をもたらすことで、そのためには手段を選ばないといった感じだな。人間の味方をしようという考えはこれっぽっちもないようだぜ。残虐非道で冷血な敵キャラってどんな作品の中にも一人はいるわよね。そして、これがなぜか人気だったりするのよね。そういうキャラはイケメンとして描かれること多いからな。そして、冷血で残虐になったのも何かしら理由があって、それが泣けるエピソードだったりするのよね。それを知った瞬間そのキャラに感情移入しちゃったり。少年漫画にありがちな展開だな。しかし、このニャルラとホテプはそんなことはお構いなし。とにかく人類を滅ぼそうとするのが目的の救いようのない存在だ。ニャルシタン、ニャルガシャンナ、ニャルシタン、ニャルガシャンナ。前回に引き続きまたマリサが謎の呪文を唱え始めた。さすがに霊夢も前回ほど驚かなくなったな。今唱えたのはニャルラとホテプの呪文だ。そう言われて私はどんなリアクションを取ればいいのやら。五感が可愛いからついつい言ってみたくなるよな。確かに声に出して読みたい呪文だわ。次に紹介するのは今回解説する中でも得意な存在であるトルネンブラだ。どれだけ特殊な存在かというとトルネンブラは姿形を持たないんだ。え、つまり透明人間とか空気とかそういった存在ってこと？どちらかというと空気という概念の方が近いかもしれないな。トルネンブラは姿形こそ存在しないが生きた音として確かに存在する。つまり音自体がトルネンブラという神ということね。その通りだ。忘れられることのできない音楽という異名を持っているぜ。トルネンブラはアザトースの世界の中の宮殿で自らが楽器となり、美しくも狂気をはらんだ音楽を奏で続けているという。その音楽を聴いてしまった者は、トルネンブラを永遠に信仰して死ぬまで演奏をやめないと言われているぜ。まさに人を狂わす音楽ね。そんなことになるのは嫌だけど、それほど人々を虜にする音楽というのを一度聴いてみたい気もするわ。トルネンブラの恐ろしいところは、たとえ聴覚を失っていてもその存在を拒絶できないところだ。そこにトルネンブラの音楽があろうものなら耳を塞ごうと、もともと聴覚がなかろうとお構いなしだ。人間の魂に直接音楽が入り込んでいくといえば伝わるだろうか。とてつもない音楽ね。でもそんな能力は現代のミュージシャンもきっと喉から出るほど欲しい能力ね。そこだ、トルネンブラは決まって天才的な才能のある音楽家をターゲットにしていたというぜ。トルネンブラが有能な音楽家を引きつけるのか、はたまた有能な音楽家が行き着く先がトルネンブラの存在なのか、世界がトルネンブラの奏でる音楽、そしてトルネンブラに見染められた音楽家たちの音楽で満ち溢れた時、すなわちそれは、アザトースの精神世界の宮殿だけが残っている状態であり、永遠にその音楽が鳴り止むことはないだろう。今までで一番地味だけど、なんとも言えぬ不気味さを感じる存在だわ。いよいよ、これで最後だ。最後に紹介するのは女神でもあり、お神でもあるという奇妙な存在であるシュブ・ニグラスだ。私もなんだか神話にはまりかけているみたいだわ。もはや突っ込んだら負け、確かに考えるな感じろの精神だわね。それが神話の魅力だからな、いかに壮大でスペクタクルか、それが神話だ。よし、それでは早速シュブ・ニグラスの紹介に移ろう。シュブ・ニグラスは、千の目羊を連れた森の黒お羊という称号を持っており、先ほども言及した通り女神としても女神としても描かれている存在だ。妖精具有みたいな感じを想像すればいいかしら。まさにラスボス感があって最後にふさわしい存在だわ。千の目羊を連れた森の黒お羊の他にも、森の神、森の黒ヤギ、千匹の子をハラミし森の黒ヤギ、万物の母にして、名城氏が滝物の妻、母なる女神など様々な異名を持っているぞ。どうやら森とヤギにかなり縁があるらしいわね。その通り。シュブニグラスは黒い子ヤギというクリーチャーを産み落とすことができるんだ。黒い子ヤギは3メートルから6メートルの巨体で、ヤギの胴体からミミズのような触手が無数に生えていて、まるでいくつもの木々が生い茂る森のようだと形容されるぜ。それで、森の神だとか、森の黒ヤギだなんて言われるわけね。その通り、なんともおぞましい姿をしているよな。性格や生態もその見た目に負けず劣らずなかなかグロテスクだぜ。聞きたいような聞きたくないような。黒い子ヤギは基本的に集団でシュブニグラスから産み落とされ、おのおのが自分の意思を持ち行動すると言われている。生まれた時は集団だが基本的に単独行動を好むそうだ。そして、親であるシュブニグラスの代理としての行動を重んじる性格だ。親に忠誠を誓う誠実な子供たちって感じね。黒い子ヤギは従わないものを生贄として喰らい、自分たちが理想とする世界を広めようとしているぜ。基本的に地球上には出現することはないので人間が生贄になることはなさそうだな。ふう、それならよかったわ。そんな化け物と出会ったらどうやって倒せばいいのかしらとドキドキしていたわ。
前述した通り巨大で、しかも無数の触手を持っていることから、まず、人間一人ではかなわないだろうな。霊長類最強と言われるあの人でも無理かしら？いくら、あの人が最強といえども無理だろうな。じゃあ遠距離からの攻撃はどうかしら？黒い子ヤギはカキに対して圧倒的な耐性を持っているからそれも無理だな。唯一倒す方法があるとすれば、多少の犠牲はやむなしということで束になって近接攻撃を仕掛けるしかないぜ。まあ、もし地球上に現れたらって話だけどな。今後とも地球にお越しにならないようにお願いします。この辺でシュブニグラスに話を戻そう。シュブニグラスはとんでもない、ぶっ壊れた能力を持っているぜ。その一つが姿を見ただけで発狂したりするというものだ。意外と大したことないんじゃないかしら？これまでの神々と比較すると、ぶっ壊れているのはこれから紹介する能力だ。シュブニグラスを召喚したら街一つ、ひどい場合は惑星ごと滅ぼしてしまうんだぜ。それはとんだぶっ壊れ能力ね。惑星ごとだなんて聞いたことないわ。しかも、それが比較的、外なる神の中では安心して召喚できる存在だということがまたチートと言うべきなんだ。この動画の大鳥を取るのにふさわしい存在ね。その他の特筆すべき点としては、これまで紹介した神々とのつながりだ。アザトースが祖父で、ヨグソトースは叔父。前回紹介した旧支配者のイグトは兄弟。同じく旧支配者のハスターは息子、もしくは夫として描かれている。すごい血縁関係ね。この一家が揃ったら世界が何回滅びることやら。これでクプルフ神話の最強すぎる邪神8000、外なる神編の紹介を終わるぜ。クプルフ神話は他にもまだまだ最強と言われる存在がたくさんいるから、またの機会に紹介していこうと思っているぜ。それは期待大ね。今回の動画でクプルフ神話に興味が湧いてきたから楽しみだわ。印象に残った話や、これから取り上げてほしいことなど自由にコメントに残してもらえると嬉しいぜ。これからもみんなに楽しんでもらえるような面白い動画を投稿していくからよろしくね。それでは最後までご視聴ありがとうございました。